配信する。ねえ、今日の配信どうでした？ どうでした？でも気になって気になって、夜も寝れないくらい気になって。楽しかった？なんかグダグダしてませんでした？まあそれだけ聞いたら15分くらいある。 こんばんは、だってこんばんは。よかった？やっぱいつもの配信と違いました？なんかさ、公演終わり聞こうかなと思ったけどさ、なんか公演終わりにしたらさ、なんかもう変わってそうだなと思って。あ、可愛くない？今日の髪型メイクさんがしてくれたの。服着てないように見えるね。着てます。めちゃくちゃ楽しかったです。だって、よかった。そうなんだ、面白かったです。だってなんかさ、あんまりスクショ回ってこなくてさ、どんくらい見てたんだろうっていうのもあるしさ。なんだっけ、シンプル気になった。あとはそのみんながそのなんかその配信来てくれた人も、あ、そういう今回はゲスト呼んだんですけど、いっぱいゲストっていうか、そのあれ、なんていうの、そういう観覧の人も呼んだんですけど、観覧もありつつ、その見てる人も楽しかったのかなとかめっちゃ気になった。お姫様みたいですって。 そう、今日はなんかポニーテールにしました。そうなの。だからまた来年も、もしね、もしまた来年も私が50年まで続けられていてあったとしたら、もう絶対に観覧はすごくすごい距離もめちゃくちゃ近いんですよ。あれも近くて、あれなの、帰りもお見送りがあったりしたんですよ。私それも知らんかったんだけど、見送りしたいですって言ったら、見送り、あ、しましょうしましょうってなって、でその後手渡しでカードを渡したりとかしたんですけど、楽しかったよ。でもなんかみんなが来てくれた人も楽しかったならよかった。あ、見てる人も楽しかったならよかった。運転中でコメントギフト投げられませんでした。まだアバターもらえそう？観覧から帰る途中です。だって、ああ、気をつけて帰ってね。でも私はさ、そのもちろんさ、その30人もすごいやった、いっぱいアイテム投げてくださってたりする方、上位の方だったので、そう、まあでもそういう方にありがたいなと思いつつも、でも、もうみんなが見てくれたのショールームなので、そう、みんなが楽しめるようにしたいなと思ったので、なんか投票の機能を使ったりとか、あとはその質問返しもコメントと、まあ、紙がちょっと多かったんですけど、そうそうだったんですけど、で私があんまり歌がさ、いっぱいいっぱい歌えなそうだなと思ったので、歌って短めにしたんですけど、楽しかった、すごい楽しかったけど、みんなが楽しかったかなっていうのがシンプル気になったので、すぐ配信始めました。クリナとご飯行きたかったんだけどさ、もうこの時間だとさ、すぐご飯屋さんがもうラストオーダーとかで閉まってるんですよ。なんか寿司食べたいねってなったから、お寿司屋さん、スシローとか行こうかなと思ったんだけど、もうめっちゃ行列で、結局どこも行けなくてもうバイバイしちゃいました。また今度ねって言って。何の投票ですか？え、もう今日は皆さんいっぱいアイテム投げてくださったので。そうです、でもなんか私のファンの皆さんは私のファンの皆さんらしくこう、っていう方が多いので、みんながそう嬉しかったですよ。
それぞれ頑張ってくれてて、本当にねクイナのルームがもうすごかったんですよ。もうみんな何もう発表来てたりとかしてたのに、私 AD で行ったんですけど、でも私はもうみんながもう来てくれるだけありがたかったから、もうその場で会場のさみんなにさ質問したらさ、みんなもう私のファンの人もこういう人が多いからさ、でもそれでもいいです、ありがとうございます。そうなのよ、小さくてごめんね、謝んないで、全然大丈夫です。恥ずかしいよ、私もね恥ずかしいから分かるよ、そこで。お互いに AD し合うのが良かったですね、だって。あ、そう、今日の服はどうやって選んだんですか、だって。なんか前に夏これ着たら可愛いんじゃないかなと思って着てたんですけど、誕生日の時もこれ着てインスタ載せて、うん、なんかこれが一番可愛いんじゃないかなと思ってこれにしました。ポニーテール何でしたんですか。ポニーテールはシンプルに、なんかいつもさ下ろしちゃうことが多いから、あ、じゃああげちゃおうと思って、本当はねお団子にしようかなと思ったんよ、団子にしようかなと思ったんだけどやめた、見てるのがやっぱ可愛いかなと。こんばんは、だってこんばんは。だからなんか例年のそのショールームの毎日配信とはすごい違う感じになったので、もしかしたらこれから私たちがそれのが初めてだったので、私とクリナがね、特に栗山さんはもう最初の最初だったから、多分ファンのみんなもクリナ自身も多分スタッフさん方みんな大変だと思うんですけど、私は楽しくできました。あ、今後こういう感じが増えていくかもしれないですね。で、45分に終わりにします。どんな靴履いてたの、だって確かに見えなかったかもね。銀の靴履いてました。目がシュッとしてました、だって。ほんと目シュッとしてた、それいい意味どっち。まあこの後はお風呂入って棒ラーメン食べて、何か明かして、なんかもうすぐ寝れそう今日って感じかな。毎日配信とはいつもと違う感じだけど楽しい雰囲気を感じます、だって。楽しかった。会場にいるのもみんな嬉しかったし、観覧は特に楽しかった、みんなが笑ってくれて嬉しかったですね。生誕祭当たりましたって、わっありがとうございます。あ、そう、生誕祭の登録があったみたいでよかったです。よかったです。ワクワク、楽しみだね。なんか、あ、そうだ、そう、生誕祭もあるんですけど、なんと8月になっちゃうんだけど、サマステ、なんか毎日いろいろ知らせしてんですけど、8月にサマステが決まったので、サマステの方も
H で出ますので、もう頑張って皆さん来てください。多分飛行機とか遠征する方にとってはちょっとお高い時期ですけど、チームメイ夏のもう夏のチームメイチを見に来てください。サマステも超超楽しみ。私の生誕祭初です、だってよかった、万歳、当選万歳だって、ありがとう、こんばんは、だってこんばんは。目がシュッてしますって、ちょっとね目ちっちゃいよね、俺でもちょっとこうやっておろしてるんだけど分かっちゃう、いつも毎年配信で見てますだって。そう、配信もきっと今年もあると思いますので楽しみに。なのでまだまだ夏は。オーガストはいつ決まるんですか、だってカメコデビュー私でしたから、かわいすぎる、だってありがとう、楽しかったよ、今日もかわいかったです、ありがとう。わざわざね、私が「え、髪飾りなんか持ってきてない」って言ったらね、衣装さんがね「あ、これいいじゃん」って言ってね、リボンをねほら巻いてくれたのさ、かわいいでしょ、なんかかわいいリボン家にあったかな、ね、可愛いでしょ、リボンしてくれたの、ほら、で実は肩にもリボンがあるんです、可愛い、可愛すぎる、可愛すぎる、アバターの布団の文字は何て書いてるんですか、だって私何て書いてるっけ、どこに今使ってる人が全然いないんだけど、これか、リノちゃん、リノちゃんって書いてます、そんだけ。はい、では終わりにしたいと思います、皆さんお疲れ様でした。ありがとう。では皆さん、バイバーイ。おやすみなさーい。ありがとう。これからもショールームよろしくお願いします。ほんで明日は声よろしくお願いします、藤子子ちゃんを一緒にお祝いしましょう、バイバーイ、おやすみ、楽しかった、ありがとう、バイバーイ。